はい、銀座の西堀三丁目の米軍基礎施設に来てます。何をやってるかわからない。ここですね。一応通れたんですよ。通ることはとりあえず。緑の金網が張ってあって、砂利道が続くという、舗装されてない未舗装道路になっております。あまり喋ると疲れるんで、なりますけど。下清とになっています。まあ、そのようでは、終わりました。米軍通信施設終わりました。グリーンタウンまで行きます。グリーンタウン。テニスコートがあります。グリーンタウンがある。郵便局があるはず。この辺から左に戻る。からこういくんでしょうか。もうわからないです。希望の丘住宅。富士見病院。ああ、ここだ。間違えました。
泉病院にはない。もうちょっと先だ。郵便局ね、多分。ちらっと見た。瀬戸郵便局、瀬戸郵便局ありました。これを左に、ね、希望が丘団地か住宅あります。西堀新堀、はもう東車になった。でかい道あります。
通りいるんだね。ここが難しいよね。はい、間違えました。おそらくここは、ああ。ここですね。24号がある。県道24号、第6章がある。県道24まで。これが県道24号。ああ、通り抜ける。きっと県道24。これを通り抜けて、ちょっとぶつかるのも越えて、まっすぐ。信号がある。ある。黒目川がある。ここまで来て、
こからこういくにゃリサイクルショップ、こういうリサイクルショップが多いよ。トレファク、ちょっとトレファク行ってみよう。休みがてらいいテント売ってるかな。すいません、ちょっと前なのに